熱心なファンは際限なく金を落としてくれるからね。だから我慢を。そうだよ。だからどんだけ気持ち悪い汗まみれの男だって私来んだよ。でもね、ライブで踊り狂ってるあいつらは何なんだ。振り付けだ、合いの手だ。なんであいつらが一番汗かいてんだよ。そんな暇あったら私の歌を聴け。これ歌だ。今までのやりとり録音させてもらいました。はぁ、夢見てさんにはこれをかけてもらいます。そうだよ。だからどんだけ気持ち悪い汗まみれの男だって握手すんだよ。ダメ、私たちの夢が。てめえには枕営業を散々させた挙句海外の裏サイトに売り飛ばしてやるよ。あらあら、恐ろしい。一流アイドル決定戦バトっていいともスタートです。待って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 、なんでゆめみちゃんのライブに来て、なんでゆめ子が出てくる。これって生徒会役員とのギャンブルじゃないですか。ちゃまみ先輩、いつの間に勝ったら5000万、負けたらアイドル。何その変なギャンブル。そんなのってそんなのってなしだ。お二人には中面ダイスを振ってさまざまなゲームを戦ってもらいます。やったー。どれにしようかな。このマスにマークを1つ埋めることができます。縦横斜めいずれか先に一列揃って勝利です。なるほどですね。これらのゲーム、どれをとっても一流アイドルになるための才能を問われるもの。お二人には己のアイドル力を競っていただきましょう。このギャンブル本当にそれだけですね。え、どういうこと。なんか裏がある。例えばアイドルとは名ばかりの枕営業。ああ、散々させられた挙句海外の裏サイト行き。そんな、ダメだダメだ。まず先行はゆめみちゃん、ダイスをどうぞ。はい。最初のゲームは一体何になるのか、ドキドキが止まりません。よし、えい。よっ、きた。いきなり歌唱力対決。アリ、この展開はアリ。歌唱力は基本中の基本。採点は公平にお客様のアプリで行います。歌で負けるわけにはいかないからね。ゆめ子ちゃんも人生かけて頑張ってね。はーい。じゃあ私は一番みんなに聞いてほしい歌を歌います。めぐりめぐって
さやか、しばらく学園を開けるわ。嘘を頼んだわよ。そんな、また行き先もお伝えくださらず。会長、今夢見てさんがジャバミ夢子と空対。さあ続いては夢子ちゃん、歌っていただきましょう。張り切ってどうぞ。どうですかね。どうですかね。お二人、ジャバミ先輩の歌は？やばいかも。やばい。結果やいかに。第一ゲームを制するのはどちらか。出た、ゆめみちゃん85点、ゆめこちゃん98点。なんと第一ゲームはゆめこちゃんの勝利。知りません、第一ゲームから大波乱。嘘、歌で負けるなんて。あらららら。もうみんな笑わないで。みんなそれでもゆめみのファン。みんなの心の祭典は100人。ありです。みんなありがとう。これ110点。あ、失礼いたしました。追試場が入って。それではゆめこちゃん、どこにマークいたしますか。真ん中で。真ん中にヘビが入る。定石を確実に通す。会長はお出かけですか。次はアイドルの追っかけか。ガラシ入りたこ焼きをどちらが我慢して食べられるか。まずはゆめみちゃん。いただきます。怖いよ。弱すぎゆめみちゃん。勝っちゃった。ゆめこちゃんの連勝リーチ。ゆめみちゃんの後がありません。よし、吐く、吐くんだ。思う存分吐きまくれ。本当に入ってる。しばらく留守にすると。いつもの気まぐれか。職務怠慢と言われても致し方ない。会長には何か考えがおありです。何か、何か。会長のそばにいるお前が一番分かっているはずじゃないのか。いいから、さやか、
貴様本当に会長の信頼があるのか。まさに極限状態のババ抜きです。相手をババに誘導する駆け引き、演技力、そして運も試されるこのゲーム。ゆめこちゃんはこのゲームに勝たないと負けが決まってしまいます。ゆめみちゃんはここで決められるか。運を味方にできるのはただ一人。果たして2人のうちどちらに女神は微笑むのか。先攻はゆめこちゃん。よし、絶対に勝つからね。勝負白昼させる、それでこそプロだ。イエス。ジャバミユメコ、今まで本気で勝ててると思ってた？わざと決まってんでしょ。私がアイドルとしてどれだけ努力したと思ってんのよ。夢見ては今回の9つのゲームに全て実力で勝てる。イエス。お前ごとき素人には万に一つも負けねえんだよ。は？ほらほら見て、ジョーカーの端をちょこっと折り曲げたよ。生徒会役員を3人も破ったゆめこちゃんが、こんなちんけないか様に気づかないはずがないよね。ゆめこちゃんならこのイカ様を逆手に取るでしょ。で、勝つでしょ。勝つだろ。全て計算通り。イエス。さあ引け、ジャバミユメ。これであなたは勝ち、そして負ける。なるほど、そういうことですか。わかりました。頑張ります。ゆめこちゃんがカードを引く。果たして結果は？思い通りすぎる。このゲームうまく進みすぎてません？確かに誰かの計算通り。え？誰の？あいつの。ここまで全て計算通りに進行している。夢見てのプロ意識の賜物だ。でもね、何もかもうまくいってる、そう思ってる時が一番危ないんだよね。誰が思い通り動かされてんのかね。さあ改めてゆめみちゃんの登場です。赤いドレスがまたいい。みんな応援ありがとう。ゆめみ頑張るね。続いてゆめこちゃん。おっと、制服姿で登場だ。そこがまたいい。やはり
き慣れたこれが一番落ち着きます。さあダブルリーチで王手をかけているゆめこちゃん、ここで決めるか。運命の第6ゲームは果たして一体何になるのか。残るゲームは4つです。100% 運のゲームなら勝てるとでも思ったの？残念、あなたの負けは確定してんのよ。実は私はここの客全員の誕生日を覚えてます。ここの客はファンクラブのみ。こいつらはアイドルが自分のことを覚えてくれることに心情の喜びを感じる生き物。そうしてればすぐに歩く ATM とかす。私はそれを実現するためにファンのプロフィールを頭に叩き込んだ。そこのはオーガスト、そっちのメガネは11月だね。さらにお色直しの最中も確認したからより完璧。この人は3月、完璧よ。あのボイスレコーダー、よくも私に舐めた真似をしてくれたね。お前のアイドル人生は枕営業&海外の裏サイト3枚だ。夢見てさん、やはり私が勝てるゲームはこれしかありませんでしたね。は？極限ババ抜きで確信しました。あのイカ様は少々分かりやすすぎましたから。ん？あなたの目的はこのゲームをショーとして最大限に盛り上げた上で勝つこと、さすが一流アイドルです。おかげで私にも勝ち目ができました。ここからが本当の勝負。1の位は11です。当たったのは31番。誰ですか？31番のお客様は
19名の中から選ばれたこんなお客様はツインテールがお似合いな彼女です。恥ずかしがっている様子がとても可愛らしい。どうしてさあ、ゆめみちゃん、ゆめこちゃん、あのお客様の誕生月を当てられるか。疑い、怒り、絶望、今にも叫び出したい気分でしょ。でも叫び出すのはこのギャンブルの後にしましょう。さあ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 、駆け狂いましょうしましょうしましょう。進歩してきて物騒な夜中になってきたよね。盗聴とか盗聴とか盗聴とか、みんなは絶対そんなことしちゃダメだからね。夢見との約束、この後おまけもあるよ。